はじめましての方もこんばんは。アークナイツの次の危機契約の準備で眠れない男ゆうちです。正直に言ってシャープさんの時はキャラクターがだいぶ育ってるので余裕だろなんて少し余裕をかましておりました。蓋を開けたらどうでしょうか。前半戦でクリアはできず、称号は全て揃えることはできず、苦い思い出だけが残りました。次の危機契約では慢心などない、全力で言ってやる。この動画では僕のアホな日常を語る動画ではなく、ガンプラや美少女プラモを中心に全塗装改造を行っていくチャンネルです。それでは今日作るプラモ見ていきましょう。今日作るプラモはこれだ。フレームアームズガールフレズベルクアーテルサマーバケーションバージョンです。これから本腰を入れて熱くなっていく中、水着バージョンのプラモよろしいんではないでしょうか。パッケージ絵を見ているといつもの美少女プラモと違って武装が少なく装備も少ないです。そしてプロポーションもとても可愛い。早く作りましょうか。それでは箱を開けていきます。箱からランナーを取り出していったのですが、結構見た目以上にパーツ量が多く、細かいパーツもとても多いです。細かいパーツの紛失には気をつけましょう。さて、だいたいランナーを取り出したら次は切り離していきます。切り離すとこんな感じ。結構パーツ量あるじゃんって思うじゃないですか。全てのパーツを切り離してから、これ結構不要パーツあるんではと思い、説明書を見たら不要パーツ結構ありました。説明書見てからやれってな。それではさらにある程度組み上げます。ある程度組み上げるとこんな感じ。先ほどの紙コップにパーツを入れた状態からだいたい 1,2 時間でこの状態までいけました。このキット、体の造形はとても素晴らしく、そしてとても組みやすいです。では次に最後まで組み立てたところを見てみましょう。組み上げるとこんな感じ。前 JK のプラモを作った時、僕の好みはポニーテール、そんな話をしましたね。ですが今目の前にいるツインテールを見てください。水着と相まってとても素晴らしいものになっています。ツインテールっていいんだなって心の底から思ってしまいました。ポニーテール派からツインテール派に変わってしまうような勢いがある、それぐらいとても素晴らしい造形のプラモになっております。続いて腕や足をメカに乾燥させたバージョンを見ていきましょう。乾燥させるとこんな感じ。他のフルアーマーの美少女プラモたちと違って、このプラモはスマートな出来で水着ととてもマッチしております。実はこのキットショートヘアも入ってるんです。ショートヘアの造形もまた素晴らしいです。ショートもツインテールも毛先までしっかり造形されているので、だいぶ先端が尖っています。髪型の変更時に手を怪我しないように注意してください。さらに髪の別パーツを使うことによって頭にバイザーを仕込むことができます。結構シンプルな作りなんですが、芸がいろいろ細かいんです。そういうところを可動域をチェックしながら見ていきましょう。まずは腕周りの可動範囲を見ていきましょう。肩は肩の高さぐらいまで上げることができます。根元はボールジョイントになっているので少し角度をつけることができます。肘は干渉するものがないので思いっきり曲げることができます。差し替えの肘も同じく思いっきり曲げることができます。二の腕の部分は差し込みジョイントになっているので回すことができます。手首も同様に回すことができます。さらに手首は関節があるので角度をつけることができます。次に首周りを見ていきます。髪の毛がまとまっているおかげで首は特に干渉することなく曲げることができます。髪の毛は根元がボールジョイントになっていますので角度をつけることができます。ですがあまり角度をつけすぎると取れてしまうので気をつけましょう。腰もだいたい30度ぐらいしっかりひねることができます。そして胸パーツ、胸パーツは2つほど差し替えのパーツがあります。胸パーツはこんな感じに抱き合ってるところのシーンらしく、片方の胸がへこんでるような感じになっています。続いて足、股関節はちゃんと引き出しできるようになっております。続いて膝、膝は二重関節になっているので思いっきり曲げることができます。足首には一つ関節が仕込まれているので曲げることができます。さらにつま先も可動させることができます。さらに差し替えた足も二重関節なのでしっかり曲げることができます。足首も同様、一つ関節が仕込まれているので曲げることができます。続いて武器、武器の刃は単純にこれだけなのですが、ジョイントパーツが豊富でいろいろ組み替えることでいろんな形の武器を楽しむことができます。もちろんこの武器単体にも持ち手があるので、この武器単体で持たせることができます。最後に固定の腕を取り付けていきます。
こいつは稼働しない代わりに表紙のあのポーズを取らせることができます。取り付けるとこんな感じ。さてこれで大体の稼働チェックは終了。今日はこいつをアークナイツのレーシングバグパイプ風に改造していこうと思います。では行こう。バグパイプと言ったら槍でしょ。というわけでウェポンユニットを買ってきました。もう一つ刃先がとんがってる槍があるらしいんですが、どこにも売ってなかったんでこいつにしました。ある程度組み上げた槍がこんな感じ。途中までは説明書通りに作っていたんですが気に食わなくて少し自分なりにアレンジしてしまいました。さらにここに来て槍やっぱりとんがらせたいなという心が出てきて、なのでここでシタラで使わなかったパーツを流用していこうと思います。このクリアのパーツを先端に取り付けていきます。取り付けるとこんな感じ。ちょっと長いですね。先端の部分を少し短くしていこうと思います。程よく調整したのがこんな感じ。良さそうですね。槍はこれで完成です。次旗行きましょう。旗の持ち手はジオン系のパーツセットで余ってるやつを使っていこうと思います。ランナーから綺麗にパーツを切り出し、いらない部分をガシガシ切っていきます。そしたら片方に程よい大きさの穴を開けていきます。そしたらそこに接着剤を流し込み持ち手をドッキングさせていきます。旗の持ち手はこれで OK。 次に旗。旗はパテで作っていこうと思います。使うのはエキシポ造形パテとポリエステルパテです。カッターマットにひっつかないように一度マスキングテープを貼ってからパテを伸ばしていきます。ローションなどでこのベタベタを抑えたりすることができるらしいんですが、あいにくローションを切らしていたので部屋にあるもので何とかしました。まんべんなく伸ばしたらデザインナイフで四角く形を整えます。その後マスキングテープごと一度剥がし、持ち手棒を使って少し形を作ってあげます。乾燥させたらポリエステルパテなどを使って表面を平らに整えていきます。最後に接続ジョイント用の棒を差し込んでさらに平らに整えてあげれば旗の完成ですが、パテがとても重くてこのままだとすぐ取れちゃうので接着剤で留めました。プラ板を炙って曲げて作った方がもっと効率的に作れたのではないかと少し最後後悔しました。でも一応パテの造形の練習になったからいいと思いました。気を取り直して次は角を作っていきます。ある程度の角の形をプラ板に描いたらその形の通りに2つほど切り離します。その後ミスターセメントで2つを一度ドッキングします。その後ヤスリで形を整えていきます。ある程度形を整えたら接着剤でくっつけたところをまた2つに割ります。次に頭のバイザーをつける角の部分、このパーツ4つあるので2つ余りになります。なので余った2つはこの角の生贄になってもらう。ヤスリである程度平らにしたらプラ板で作った先ほどの角を接着剤で留めていきます。よく乾燥させたらパテで角を少し太くしていきます。そしたら最後にヤスリで形を整えていきます。最後に形を整えたやつがこんな感じ。いい感じに収まったと思います。この後細かい段差はサーフェーサーやポリエステルパテで調整していきます。次に合わせ目処理を行っていきます。ミスターセメント溶剤を消したい合わせ目のところに流し込み、両サイドからギュッと力強く挟み込みます。その後間からムニュッと液体が出てきたらよく乾燥させて、その後マジックテープヤスリ800番で削っていきます。いい感じに削れてきたら仕上げにマジックテープヤスリ1000番で削っていきます。次にクリアパーツを100均のキャンドゥで買った爪研ぎで磨いていきます。曇った箇所を1番から3番の順番にヤスリがけをしていけば簡単に綺麗な光沢を出すことができます。これで下処理は終了。一度チリなどの小さいゴミを洗い流します。その後よく乾燥させたら塗装いきます。まずはガイアマルチプライマーを全体に吹きかけていきます。これにより塗装時の腐食防止、塗装の食いつきを良くさせます。武器類をサーフェーサーエボブラックで真っ黒に染め上げていきます。次に全体的に GX メタルブラックを吹きかけていきます。
次に武器の一部分、刃の部分を GX ラフシルバーで塗り上げていきます。次にサーフェイサーエボー水ギア足に塗っていきます。次にウルトラマリンブルー風群青ピュアブラックを調色して水着の青、腕のひらひら、足塗っていきます。そういえばそろそろ夏ですね。皆さんの夏の思い出は何ですか？僕の夏の思い出は剣道でこれでもかという感じにしごかれた後、帰り支度をしている時に道着を見て、人間ってこんなに汗かけるんだなと思った変な夏の思い出です。次にマイルドオレンジで足の一部分、ベルト、武器などを部分塗装していきます。冒頭でお話しした通り、僕は今いろいろアークナイツで育成をしています。皆さんは今誰を念入りに育成していますか？よかったら今育成しているキャラ、おすすめのキャラなどをコメント欄で教えていただけるととても嬉しいです。僕は最近ようやく当たったウィーディーを念入りに育ててます。次に先ほど使った青の塗料と同じ塗料でもう一段暗めの青を調色し、腕や足を塗っていきます。さらに同じ青の塗料をほんの少しピュアホワイトに加えて、腕や足の一部分を塗っていきます。次にナスカピンクサフを髪や肌パーツに塗っていきます。いつもはパステルピンクなんですが、パステルピンク切れてたの忘れてて、今日はこいつを使います。次にフレームアームズガールカラー01と03を1対1に混ぜたものを肌に塗っていきます。その後トップコートのクリアを拭いたらグラデーション塗装をしていきます。凹凸になって影になっている部分を軽く意識して大雑把に塗っていきます。塗り終わったら100均などで手に入るメラミンスポンジで塗りすぎてしまった影の部分をこすり取っていきます。メラミンスポンジで影を調整したのがこんな感じ。この作業を髪の毛パーツにもやっていきます。次にマイルドオレンジ、ブライトレッド、ホムラアズキ、アズキ種を調色して髪の毛に塗っていきます。こちらも肌のパーツと同じく塗り終わったら一度クリアのトップコートを拭きます。ここからは肌と同じ影を意識して大雑把に塗り、その後メラミンスポンジで影を調整していきます。ここからは筆などによる部分塗装、クロームシルバーで武器を部分塗装していきます。次に身内が作ってきてくれた自作デカール、インクジェットなので一度クリアのトップコートを拭きます。その後他のデカールと同じように水につけて使っていきます。面積が大きいので少し剥がれやすいので、マークソフターをしっかり塗ってデカールを貼り付けていきます。次に顔のデカール、顔のデカールは付属のデカールを使っていきます。次に口元を塗っていきます。歯を出している顔はホワイトを塗っていきます。はみ出した部分はエナメル薄め液で拭き取っていきます。大きく口を開けている部分はフラットレッドとホワイトを混ぜてピンク色で塗っていきます。はみ出した部分は同じくエナメル薄め液で拭き取っていきます。ほっぺたのチークには100均で売っている化粧品を使っていきます。次にクリアのトップコート、武装類はすべてクリアでトップコートを拭いていきます。最後に艶消し、ボディ部分はすべて艶消しでトップコートを拭いていきます。これですべての作業は終了。それでは撮影の方行ってみましょうか。波状棒とともに参る。寝られないつ。
ドクター、畑仕事に行くぜ。機械の操作ならうちに任せてよ。コンバインでしょ。トラクターにティラー、全部動かせちゃうんだから。まあ、携帯端末にスクリーンと、無線装置、いや、ちっちゃい機械はちょっと。わわ、ちょこっと触っただけなのに、どうして煙が。いかがだったでしょうか。今回のフレームアームズガールフレズベルクアーテルサマーバケーションバージョン、個人的にはやはり水着衣装ですからね、男としてはテンション上がりました。ただ塗る面積が少ないのであっという間に終わるだろうなんて油断してたら、マスキングしなければいけないところが多すぎてだいぶ時間がかかってしまいました。それでも苦労して作った甲斐はありました。やはり水着はいいですね。さて今日の動画は以上になります。これから夏は本番、脱水症状に気をつけながら今回の動画グッドボタンよろしく。それでは次回の動画でお会いいたしましょう。またな。